パ。こんにちは、ヒヨンです。今回はですね、最近の私の毎日メイクをしていきたいと思います。毎日メイクといってもちょっと昔とは違ったのかなって思っていて、妊娠によりシミとかも増えて、いかに隠せるかっていうのをちょっとテーマにしてメイクをしてるんですけど、ジェブコブは始めますか。それではスタート。ということで、久しぶりに私の毎日メイクをしていきたいと思います。前だったら結構ナチュラルに盛るっていう感じが私のテーマだったので、テーマに沿ったメイクをしてたのかなって思うんですけど、妊娠してから本当にシミが増えたんですよね。他の動画でも結構言ってたりするんですけど、そのシミとかをいかにナチュラルに隠せるかっていうのが最近のテーマになりつつあります。そんなテーマのもとメイクをしてるので、少しでも参考になれたら嬉しいです。じゃあまずこちら、ドクター K のCリンクルホワイト UV SPF50+PA4+ 入っている日中用美容クリーム化粧下地になってます。この化粧下地は妊娠する前から好きなアイテムで、テクスチャーはこんな感じ、すごく伸びいいんですけど、結構肌にしっかり乗っかってくれてる感があって、これだけ塗っても肌が綺麗に見えます。こういう風に白なので肌色補正をしてくれるっていう感じではないんだけど、なんかこれを塗ると肌が綺麗に見える。これ1個だけでも日焼け対策はもちろんしっかりしなきゃいけないから、ちょっと日焼け止め効果の高い SPF50 のこの下地と、肌補正はしてくれないけど、だけどこれ塗るだけで結構肌が綺麗に見える、ちょっとトーンアップする感じなんですよね。また最近愛用してます。めちゃくちゃ塗りやすい。なんかシミを隠すっていうのが本当に最近の課題なんだけど、でもなんか厚塗りにして隠したいっていう感じではなくて、本当にナチュラルに仕上げたいので、シミを隠しつつもいかにナチュラルに隠せるかっていうのを日々研究してるかも。ちょっとトーンアップするんだよね。この化粧下地は肌全体にしっかり塗るので結構ね、量が必要で、スキンケアをした直後だとちょっとね、肌が潤いすぎてメイクしづらいっていう感じもあるかもしれないんだけど、でも結構スキンケアしたてというか、もうしっかり保湿されてる状態でメイクをした方が私的になんか綺麗に仕上がる気がする。あまりにも顔が濡れてるとちょっとあれなんですけど、スキンケアをして時間が経ってメイクするとやっぱちょっとね、潤いが足りなくて仕上がりが綺麗じゃないから、割とスキンケアをしたちょっとすぐにメイクをするようにしてます。こんな感じでちょっとトーンアップができました。続きましてこちらがトーンのマルチスムーザーです。メイクアップベース、中がこういう風に2色に分かれてるんですけど、こっちはなんか毛穴とかテカリとかが気になるところに塗ってあげて、このピンクの方は目元のクマとかキメの乱れが気になるところに塗ってあげるといいみたいで、私はこのベージュの方を、毛穴も気になるので塗ってあげる。このスムーザーを使う時も少し潤ってるところに塗らないと綺麗に塗り広げられないから、スキンケアをしたちょっと後にすぐメイクをした方がいいと思います。テカリが気になる T ゾーンも少し塗ります。このピンクのをクマのところちょい塗り広げる。で、結構ベースでいろんなものを塗るから全てを薄く塗るようにしてます。パウダー合わせて6個ぐらい塗るので、それぞれがさ全部厚塗りになると肌が厚くなっちゃうから、アイテム6個使うけど全てを薄く塗って、ミルフィーユみたいな感じに薄く塗ります。で、次これがポーラビエーヌ 3D コンシーラー01番ブライトアップベージュです。新しく出たアイテムなんですよね。ポーラ BA のアイゾーンクリームあるじゃないですか、そこから派生させたというかっていうコンシーラーらしいんですけど、やっぱ目元のクマとかハリとかも与えてくれるみたいな感じで書いてあった。こんな感じのテクスチャー、リキッドっぽくて硬くないので塗り広げやすいです。すごくこれを結構私は広範囲に塗ってく。で、シミがね、気になる部分がここら辺なんですよ。小さいシミがちょであって、私はこのコンシーラーを目元からこの頬のあたりに広く塗ってます。指で塗ってあげたらロージーローズのスポンジがやっぱり塗りやすいから、これで肌になじませる。この時点で全部隠れてなくてもちょっと薄くなればいいなって感じ。やっぱ全部隠すとなるともうシミが多すぎて無理だから。あと私はこの目頭のところもう明るさがないとくぼんで見えて老けて見えるから、ここにも本当に少量塗ります。そしたらファンデーションはポーラメルシエ
プロレスリミエイトラディアンスポペッティントーンアップクッション SPF50PA4+ 入ってます。これはハイライト効果のあるクッションですね。真ん中にハイライトの効果があって、私はこれをさ、クッションのパフでももちろんいいんですけど、とりあえずこうやって指で取ってもらって、こんな感じで塗り広げます。指で。そしたらこのパフでまた塗り広げる。クッションについてる付属のパフでつけるのもいいんですけど、ここはちょっと濃く塗りたくて、ここは薄く塗りたいとか、顔の部分的にその塗りたい量が違うから、とりあえずシミを隠したいここは指で直接塗って、ちょっと多めに塗れるようにして、でパフで伸ばしながら、こっちのパフについたファンデーションで薄くていい部分に塗り広げるみたいな感じ。完全に私の自己流だからさ、余ったファンデーションで顔周り側塗る、ここにファンデーションを塗りたいって感じ。それ以外はちょっとなんか塗ってんのか塗ってないのか分かんないぐらいでいいやみたいな感じです。これだけでも綺麗じゃないですか。鼻とかって別に真ん中のさ効果がなくてもいいじゃないですか、ハイライトの効果だから。この端だけを取って鼻にのせて、これもある程度塗り広げてからパフで伸ばす。完全に自己流です。より精密というか細かく塗りたいので、そういう風にしてます。おでこも T ゾーンに塗って、そこから塗り広げる。こんな感じです。こうするとあんまり私的に肌の厚みが出なくて、こんな感じです。そしたらまだここからありますよ、塗る作業が。言うてここまででも別に完璧な肌、まあ完璧な肌を目指してるわけじゃないけど、90点ぐらいの肌を目指してこの肌作りはしてます。最近は完璧だとさ、やっぱり1枚剥がれますっていう感じになっちゃうから、まあ80、90ぐらいのクオリティでできればいいかなって思ってる。で、このコスメデコルテのトーンパーフェクティングパレット01番のコンシーラー、さらにここから気になる部分のちょっと濃いシミとかをダイレクトに隠す。ついでにこの口角の部分も明るさを出しておいて、ここは指で私は塗り広げてて、コンシーラーがシミのところに残ってくれるような感じで、ぼかしすぎない。このコンシーラーすごいさ、馴染みがいいから、ちょっとぼかすだけでも自然にしてくれます。こんな感じ。そしたらここについてるハイライトを使って、頬のとこと、私は最近このね、クマのゾーンっていうの、この三角ゾーンとかにも塗ってます。そうすると明るくなって顔がパッと見える。これすごい馴染みがいいから、なんかやりすぎ感も出ないから、そこが使いやすいです。でこの目頭のとこにも塗る。つけた時に本当に馴染みが良すぎるみたいな、少しだけ光を入れてくれるようなこの質感、仕上がりが超ぴったり。やっぱやりすぎ感のあるものだと目立っちゃうので、そこだけ。だから最近はこのめちゃくちゃ馴染みのいいハイライトを広範囲に塗るようにしてます。私はついでに鼻も入れちゃうって感じです。そしたら次、パウダー。この NARS のライトリフレクティングプリズマティックパウダー、いろんな色が入ってるこのパウダーを使って顔にさらに光をというか、パッと明るくなる感じ。はい、こんな感じでベースが完成したんですけど、ベースの段階でアイテムすごいたくさん使ったし、結構塗ってるっていう感じがあるんだけど、仕上がり的にはナチュラルに見えると思います。完璧に 100% 綺麗な肌じゃないけど、うわシミすごいみたいな感じにはならないと思う。そしたらいつも通りちょっとメイクをしていきます。まずは眉毛。最近ちょっとね、眉毛を染めてないからやっぱ黒いんだよね。最近眉毛を迷走しててよくわからなくなっちゃってるんですよ、自分的に。だからしっかり描くっていうよりも足りないところを描き足すぐらいの薄めの眉毛にしてます。で使うのはゼイミューのスリムアイブロウペンシル04番グレーブラウンの色です。これもベスコスで出したんだけど、マジで描きやすい。発色が良すぎて本当にかするだけでめちゃくちゃしっかり描きます。眉毛が足りないところ描き足すだけ。眉毛ってさ、マジ一生難しいですよね。今回の眉が結構ベースの作り方がやっぱり前よりもよりしっかり作るようになった。なんか前は毛穴の悩みしかないって言っても違うけど、それがさ大半というかだったんですけど、最近は毛穴にプラスしてシミが、結構スキンケアとかもそのシミとかくすみを取るっていうアイテムたち使ってて、最近は SK2 とか
使ってます。やっぱ妊娠してからさ、肌が荒れるって言うじゃないですか。私も荒れるって聞いてて、妊娠後期になって結構荒れてるなっていう実感があり、まあいろいろスキンケア使ってるんですけど、なんか SK-2 をまた最近使い始めて2週間ぐらい続けてたんですけど、そしたらね、ボツボツとか荒れがなくなってびっくりしました。で、前マスカラはキシミヘビーローテーションカラーリングアイブロウ08番アッシュグレーの色で、これで眉頭をちょっと立たせてあげて眉毛を増やすというか、眉毛ちゃんとしてます感を出す。今日の眉毛はほとんど後ろしか描き足してないんですよね、ペンシルで。それ以外は眉マスカラでちょっと調整するみたいな。こんな感じに描いたら、一応このブローラッシュ EX いつも使ってるやつで涙袋描くんですけど、最近はあんまり描いてなくて本当に激薄にかすってます。あんま描かなくなったかも。そしたらこちらジューシーのニュアンスグローパウダー M207 番のパーシモンっていうカラー、これがめっちゃ可愛くて、シミを隠すためにも結構ねふわっとちょい広範囲にのせてるかも。こんな感じで乗せてます。そしたらアイメイクはアメリのステップベーシック222番、ココアベージュの色、チークとちょっと似てるカラーなんですけど、これをアイホール全体と涙袋に入れます。肌の仕上がりを結構ナチュラルになるようにしてるので、他のメイクも最近はこういうちょっとシンプルというかやりすぎない感じに仕上げてます。このアメリのアイシャドウめっちゃ推し。そしたらラカのモノアイシャドウ921番、まあ、一応ラメは塗りたいから目頭の涙袋の方に薄く塗ります。昔はさ、ここにもラメつけてたけど、最近ちょっとあんまりつけなくなったかも。ちょっとこれは変わらないんだけど、黒目の上にもラメをポイントで塗ってます。そしたらまずこのフラランスのリップコンフォートオイル15番を唇に塗っておきます。なんかかさついて最近大変。メイクの一番初めに塗っても良いんですけど、ちょっと忘れてしまったので今のタイミングで塗りました。そしたらアイライナー3650のリキッドアイライナーブラックです。これで、まあ、いつも通り目尻のみ角派なんで目尻だけ描いたら、マスカラはデジャビュです。これはもう変わってない。最近マツパ全然今いけてなくて、まつげが大変なんですけど、それでもなんかね綺麗にくっついてくれるし、お湯落ちだし楽です。これはマツパがほとんど取れてるのにこんな感じに仕上げてくれるんだよね。ブラシが小さくて細いのですごい塗りやすい。最近はもう上にだけつけてます。そしたらリップを塗ったらおしまいなので、その前に髪の毛をやってきちゃいますね。はい、髪の毛とお洋服も着替えてきました。こんな感じ。髪の毛は内巻きにして前髪を外巻きにしただけです。めっちゃ簡単で、リップがこちらです。コスノリのグローウェーブティント07番を塗ったらいい感じなんじゃないでしょうか。やっぱメイクした顔としてない顔が全然違いすぎて、こんな感じですかね。ってことでメイクが完成しました。めっちゃ仕上がりが違うっていう感じではないんですけど、肌悩みが変わってきたので、このシミとかをいかにナチュラルに隠せるかっていうのをテーマに頑張ってます。でもさ、本当にナチュラルだと思う。裸眼で見ても全然見えないと思うし、 100% 全てが隠れてるわけではないんですけど、そんなにシミが気になるような肌っていう感じには見えないと思うので、最近はこのベースメイクに結構安定しつつあります。他のメイクはそんなに変わらずっていう感じなんだけど、このベースメイクに合わせてそんなに派手にならないように、ちょっと他のメイクが浮かないように自然に仕上げてるっていう感じですかね。いかがでしたか。同じ肌悩みを抱えてる方だったり、ナチュラルに仕上げたいけど隠すところは隠したいっていう方は結構いいんじゃないかなって思うので、ぜひ参考にしていただけると嬉しいです。って感じで、この動画が楽しかったり、また私の毎日メイク見たいなって思ってくれた方は、ぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。クラーン、アンニョーン。